チランナー出てるんですかね、俊介です。タイガースは三塁ランナーは俊介に変わっています。大原、ご覧のように一つのセーブ、防御率は 3.67 という成績。おとといの4月12日このカードの9回戦3人目のピッチャーとしてマウンドに上がって3分の2イニング1安打を許しましたが失点は0という投球をしております。それ以来です。まあ試合の行方はまだこの後分かりませんけど、本当に藤浪は甲子園に愛されていると言いますか、今日は代打がここで送られますのでここで交代ということになりますが、勝ち投手の権利を得ての交代ということになります。さあ代打は檜山です。ワンアウトフルベースの場面、ご覧のように三塁の代走は俊介。全部塁が埋まっています。打ち上げました。これはダメだ。インフィールドフライが先制されました。ファーストのブランコが取っています。初球から打っていった檜山なんですが、ファーストへのフライ、こうスイングをしていくに従ってボールは逃げていくというところです。最後 ね、はい、トライはしましたけどね、バットの先でした。松山と全然ちょっと違いましたね。ちょっと檜山さんからしたら悔しいですよ。もったいないですね。さあ2アウト満塁で途中から3塁の守備に入っている新井亮太のこの試合の初めての打席ということになります。浜中さん、この辺りは新井亮太もプレッシャーはかからないところですから、これ結果出して乗っていきたいですよね。ですね、はい、恐らくね、やっぱりこの左ピッチャーではサードというポジションをね、はい、これからも守るでしょうからね。明日からのジャイアンツとの3連戦初戦は杉内が予想されてますんで、はい、まあ、そのあたり、坂本も今日は仕事はしてます。こういうところでヒット1本打って、はい、明日ね、おそらくスタメンでしょうから、うん、勢いに乗っていきたいでしょうね。はい、まあ、やはり打線の中にこの人がいて、その長打力というのも一つ大きな魅力ですからね。相手バッテリーがしたらね、やっぱりバッターなんで、やっぱ怖いと思いますよね。これは大きく左に切れていきます。フォアボールです。現在24打席ノーヒット中というバッターの新井亮太、まあ、多分にこう気持ちの問題も大きいかなとは思うんですけどもね。そうですね、はい、本当に元気な選手なんでね、はい、まあ、打てなかったとまた沈むような感じになってほしくないんでね、はい、また明るさというのをまた取り戻してほしいですよね。昨日は5試合ぶりにスタメン出場しました新井亮太ですが、結果が出ませんでした。今日は西岡が自打球を足に当てて途中交代するという、これを受けてサードに途中から入っています。打った、打ち込んでいたりと、あのコーチ陣やそしてバッティングピッチャーの方も、はい、もうこれは自分で乗り越えなくちゃいけないんだということをずっとおっしゃっていまして、はい、であの亮太選手自身もあのいろんなことを試しながらやってるんですというふうに言ってましたね。
しかし畑中さん、これは、まあはい、まだ試合は終わってませんから分かりませんけど、はい、明日からのジャイアンツとの首位対決、これを前に昨日は完封されたタイガースが、まあ、どれだけ今日のゲームで立て直し気持ちを前に向けるゲームができるかというのは注目してたんですけどね、はい、いやでも本当にこれだけ、ね、こう打線がこう一気に爆発するというのはね、僕もちょっと、今日の三浦投手からではこう感じ取れなかったですけども、まあ、勢い乗って明日からね、はい、また望めそうな勢いですよね。まあ、とにかくあの1点を取るのが難しい三浦から本当に足を使い気持ちで前の塁を取り、とうとう突破口を開いて、その後はもう畳みかけ、そして変わった大原から今度は一発で満塁ホームランですからですね。まあ、最高の流れで6回はビッグイニング、一挙に7点が入りました。まだ攻撃は続いています。2アウトランナーが1塁、これは少しタイミングがずれています。ライト荒波、足が止まりました。ようやく6回の裏のタイガースの攻撃が終わりました。この大歓声、6回終わって7対1。